シュー何の絵やねんこれ。材木ってそれ？ここにいっぱいあるんで。煙ずしてまずこうやって大丈夫だ。粉を落として。それ何の粉？なんだっけなんだっけ。よし、じゃあつけた。切れてるサラダではない。しゃー、一発。ああ、火つけるの見てなかった。今日までに。ああ、切れた。じゃあガンガンお願いします。これまで入れる。あ、もう入れちゃって大丈夫です。これいきなりいってもいけるのか。わかんないけど。他のが加えるんで。あそこ行ったんすよ。あ、どうです太郎さんが言ってた新川通り突き当たったところ。か。あ、海。そうそうそう。やっぱり車ずっと入れました昔って。行けます行けます。行けますよ。今行けないですよ。あ、行けないんだ。そう行けなくなっちゃった。ちょっと入ったところにでも柵あるからあ入ってそこに車を止めて柵乗り越えてはいけるけど、車でまっすぐガーッと行けないんです。どのぐらいその柵からバーベキューやるところまでどのぐらい歩くのかわかんない。結構歩きます。結構大変だと思うんですよ。歩きだったら嫌になる距離ですね。物持ってじゃあね、ならなおさら。それも嫌だ。すげえな。これが何になるのかな。これが30万再生とかされるんですよ。これ大丈夫？いや、大丈夫です。火事じゃねえこれ。大丈夫です。随分アグレッシブに巻き入れますね。これ大変なことになる。ちょっともうちょっと優しめにやった方がいいか。まあいいじゃないですか。一発目きつめにやらないときつい度合いが。目が痛い。これ大丈夫？ここでやって本当に大丈夫ですよ。耐えられるかな。大丈夫です。抜けてくんで。煙、目が痛い。うわ、目が痛い。これ思ったより痛いな。いや、ばくね、でも低く倒れじゃないこれ。大丈夫大丈夫。太郎さんち火事にならないの？うちは火事にならないですね。うち火事になったことないんで。大体ないでしょ。大体な。
これ海だな。次は海は間違いない。海ってどこだろうね。どこでやるんだろう。石狩かな。ビーチでもやってんのかな。いやーどうかな、結構うるさいと思うんですよね、あ、そういうこ雑音が。と。ああ、そう。特に Bluetooth かなんかのマイクとかついてああ、そういうこと。そこまでやれば。ガチでやるんだな、そういうのが。ああ、めっちゃ楽になってる。窓ここ開けたら。マジで死ぬかと思ったちょっと帰りたかった来てそうそうあ、でもめっちゃいいこれ。かちょっといいでしょ。後ろのジャック・ダニエルが。っこいいもん。このジャック・ダニエル初めて見た。どこに行ってる楽天です。見たこと楽天ポイントで消費できない期間限定ポイントを全部これに変えるんですよ。なるほど。ハイボール濃いめ、薄めからいこうかな。確かに2種類あってグラデーションが出しとくか。塗るかな。遮蔽物の裏に向けて誰か来ねえかペッチ。な。ファッシーさん。声かけるだけかけます。はい、乾杯。いいです。ああ、うまいな。酒飲んじゃった。車で来てんすよね。最高っすね。運転代行がこの世にはあるんで。いやいや、ここまで代行来んだね。来ますよ。札幌市内どこでも行けるの代行って。大体来ますね。ダメだって言われたらとりあえず車を置いてタクシーでまあ、止めてくれるっていう選択肢はない。いや、それもいいっす。別に止まらないけど。朝ごはん鮭焼き鮭のご飯とか提供しますよ。納豆何食べるの？まあ、酒とか食べますけど。酒とば映るかな。映んねえか。酒とばね、あれなんですよね。北海道じゃない人あんま知らないんですよ。ああ、そっか。酒とばの存在を。酒とばって何ですか？酒を鮭のとば干物。乾かしたやつみたいな。そう。冷たい空気に冷たい空気なんだ。冷たい空気が天日にずっと干してる。炙ってもうまいですよね。油が出て。まあ、炙って食べたことない。直火それ美味しいのかな。無限に食える。酒とばうまいっすよね。うまい。うまいっす。無性に食べたくなる時あるんですよ。もこればっかり。食いたくなる時あって、たまに車の中で運転しながら食ってる時ある。めっちゃ怒られる嫁さんに。酒とば臭くなった。酒とか食べたでしょって言われる。お手伝い。太郎さんがっつり映ってるけど、今言ったんですよ。大丈夫ですよ。大丈夫ですよ。太郎さんの足がめっちゃ入ってる。太郎さんちょっと一回はけてみて。足。どうなの？入ってた方がいいのかな？入ってない方がなんか綺麗じゃん。足。太郎さんの足。こっち
ち側。もっとそっちにずらして、そうそう、ああ、そこでいいんじゃない？別にそうだよね、そこにいる必要ないよねあ、それなら全然入んないけど大丈カメラ近いからこの方が声ばっちり聞こえる。夫。そうだね。じゃあ俺も移動しよう。この辺にジャック・ダニエルシュートなんでジャック・ダニエルやねちょっと上か。なんか背取りの話とかした方がいいですよね、多分。ケイティに連絡したの？あ、入れました、LINE。つっちょっと借りなまだあるかな。切れば何ぐらいも。きれいわこれ開けたから煙少なくなったのかな。あと新聞紙とかああ、この辺だコッパとかフルオープンなので若干落ち着かないの。閉める半分閉めてみる。どんな感じ？閉めて影響を見ます。あ、大丈夫かも。大丈夫そう。めっちゃいいんじゃないですか。うんめっちゃ落ち着くやんこれ。これで30万再生いくんでしょ。いきますいきます。トゥカレリアがさっきパソコンがいくら？スタバイズして21万。20万。グラボもいいやつすんねんけど。グラフめっちゃいいやつです。ていうかそうだよね、動画編集するのに今までどのぐらいのスペックでやってたのって話なんだけど。いや本当そうなんですよ。でゲームとかも最新のゲームだったら最低スペックでもちょっと厳しいぐらいのだろうね。やつだったんで、さすがになって満足に自分がやりたいね仕事がまあね。全然できない環境はやばいなと思って、めっちゃいいの買おうと思って、めっちゃいいわ。そのスペックで電脳セドリやるでしょ。そのスペックで電脳セドリやりますよ。タブ20個ぐらい開いてコントロールをしながら。何食べるもうちょっとこれ食べようかな。ね。でもね、ちょっとやっぱね、あれですわ、セイコーマートの酒とはちょっとクオリティがうまいじゃないですか。いや美味しいんですけど、なんか値段見た時安いなと思ったけど、やっぱ安いなりだ。安いなりかなって感じですね。セブンイレブンの酒とかめっちゃうまいですよね。うん、豚美味しい。合うな。ハイボールに酒とば合うな。そのジャック・ダニエル見たことない。いくらするのそれ？これですか。見えるかな。見えるじゃん、さすがに。そんなん見たことない。これ3リットル入ってるんですよ。3リットル入って3リットル入って6000円ぐらいです。安いのか高いのかがよくわかんないよね。
安いっすね。そんな見たことないよマジで。でほんと月末になると楽天ポイントの期間限定ポイントであ本当に明日月が変わってポイント消えちゃうけど何使っていいか分かんないっていう時にこれでポイントか。ポイントをなんか今ポイントブームっすよね、セドリ。ブームなんですかね。結構なんですか、レポートとか多いんですか。いや、塾とかやってる。ポイントでポイントのセドリスクール、ポイントをいっぱいとか貯めようみたいなスクールと、ポイントとかの教材もあるし、ポイントとポイントか。そのスクールでどんくらい効率的に貯めれるのかってちょっと興味ありますけどね。ポイントさ、貯めるのはいいんだけどさ、なんかポイントありきの仕入れってもうなんかどうかと思うんだけど、どうなのいやまあ赤字になってないならまあギリいいかなとは思うけど、でもそれでなんか副業とかお小遣いとかちょっとリッチな生活をっていうんだったら俺はありだと思うんですけああ、なるど、ほどね。まあ、それはありだよね。在宅としてうん。ただ専業とかそれで生活しようとかっていうレベルだったら、いや違うな、稼ごうっていうレベルだったらちょっとあ、そう。微妙ですね。お金稼ごう。お金稼ごうじゃないですね。どうかと思うんだよね。なんかポイントを使えばいいじゃないですか。利益率 5% のものもポイント使えばもうちょっと利益率良くなるんで買えますよみたいなのとかさ。どうかと思うよ、ほんと。結局さ、ポイント経費にならないって言うじゃん。言うけど、そこまできっちりさ、申告してる人なんていないじゃん。まあ俺はしてます。してるの？ポイントはしてないですよ。ああ。でもポイント経費にならないからさ、いや申告するときにどうやってやってるのかなと思って。ポイントありきで仕入れをする場合はなんかね、税務上の勘定科目的には値引きっていう感じで入れるらしいんですよ。でもそれをちゃんとやってるかって話さ。1万円のものを仕入れるときに1000ポイント使いましたなら 10% でいいでしょ、それをちゃんと勘定として項目で入れてる人なんていなくない？いないんですかね。いないよね、それはいやいないんじゃないかいないしさ、別に多分突っ込まれないじゃん、そこまでって、な。だって領収そのさ、ネットショップでさ、ポイント使って買ったってさ、領収書にはさ、値引きの金額しか書いてないじゃん。値引き前の金額も書いてるかもしれないけど、結局1万円の商品1000ポイント使ったら9000円って金額書くから、結局仕入れ9000円って書くからさ、そそれをポイント使って買いましたって申告してる人なんてまずいないじゃん。よくよく見ないと分かんないです。分かんないし、それって別にあれだよね、そこまで突っ込む人いないの？突っ込まれるのかね？いやーどうなんですかね。いやなんかグレーな要素が多すぎて、俺は仕入れにポイントは反対派ですね。グレーだよね。グレーすぎるんで。その別に突っ込まれないからとかさ、何もないから別にいいやって言っちゃったらそれまでなんだけど、なんかそこありきで仕入れするのってどうかなと思うんだよ。この間税理士にちょっとそんな話をしてて、別にポイントの話じゃないけど、なんかの話をしている流れからこう派生して、その税理士さん、俺が担当してもらってる税理士さんのお客さんで、税務調査入ってなんかいろいろ突っ込まれた時に、ポイントで買ったものまで何買ったかって教えろって言われたんだって。だから普段は本当そこまで突っ込まれないけど、本当になんか税務調査とか入ってちょっと怪しいなとかってあったらそこまで突っ込まれるって言ってて、厳密にはだからそこダメだって言ってた。ただそこまで厳密に申告してる人なんていないよね、そもそもが。いないですね。
ポイントいくらだ、このポイント何に使ったのまで調べられることってすごいなと思う。逆に、他に怪しい要素がないとそこまでいかないとだってさ、結局その人がポイントいくら持ってたかまた過去の履歴全部見るってことですよ。思う。そこの商品買ってポイントいくらついて、この時にポイントいくら貯まって、このポイントで何買いましたかみたいなので全部見られるってことですよ。なかなかレアケースだけど、一応厳密にはそういうふうに言って事例としてあるっていうことなんです事例はあると言ってたね。ポイントありきの仕入れって本当どうかと思う。まあ別にいいんだけどさ、個人が自分が好きでやってるんだったら別にいいけど、まあ、ポイントは、プラスアルファのっていいと思うんですけどね。おまけじゃないですか。おまけっすよね。だから逆にそういうポイントで稼ごうみたいな人って何を教えてるのか正規に教えることないのか。教えることどうなんですかね。楽天ポイントとかだってさ、なんかいろんなキャンペーンいっぱい入ってるさ、いろんなサービスが入ったらポイントプラスになるじゃん。なります。楽天テレビなんか動画かなんかのサービスとか入ったらさ、そう NBA と今野球とかもありますね。とかでしょ。ああいうの入って月額いくら払うけどポイントはマックスこのぐらいもらえるから、どっちを天秤にかけてみたいな話じゃん。はい。それ以外に何があるんだろうと思う。すごい裏技でもあるのかなと思って。パッと思いつくの楽天ぐらいですよね。楽天のベースポイントを上げる、楽天のカード持って、あと、ね、アプリから買い物するとか、楽天ブックスを買うとか、服とかもありますね。誰だっけな、プーさんがこの間メルマガかなんかで、あの人はそういうの全部きれいにまとめるの好きだから、楽天でマックスポイント取るための表みたいなの作ってた。見てすげえと思ったけど、このサービス入ったらポイントマックスで1ヶ月に何十万ぐらいずつ毎月仕入れをしてったら毎月マックス何ポイントもらえるみたいな表を作ってたの。プーさんメルマガでよくやるなと思って。でもプーさんは多分それ利益とかじゃなくて、まあポイントで生活じゃないけどなんか、まあ、別なことに使おうみたいな、まあ、それはそれで面白いと思うんだけど、利益が出てさらにポイントプラスされるんだから、そのポイントでなんか別なことみたいな、そこをなんか背取りをさらに絡めちゃうとわけわかんなくなっちゃうと思うんだよね。そうですね。なんか違うなんか違う感がある。稼ぐじゃない、よね。そうです。そこは本当思う。まあ結局いいんだけどになっちゃうんだけどさ。勝手にやればいいんだけど。勝手にやればいいんだけど。突っ込まれた時とかどうするのかなと思って。いや、そうなんですよね。税金とかってさ、ほんとさ、今なんもないじゃん。あるのは何年後じゃん。まあそうですね。何かがあるとしたら。だから今何年後の話とかしたところで響かないよね、みんな。今痛くないもんね。今痛くないし、税務調査なんてみんな来ないと思ってるじゃん。来るからね。来たからね。さっき来たんでしょ。法人化して1年経たないうちに来たからびっくりした。やっぱお金も大きかったんだよ。いや、そう。業界的にちょっと税務署に注目浴びちゃってるとか、背取りとかアフィリエイト的な情報発信的な利益率が嘘みたいに高いと。まあね、いやでも言うほど稼いでないんですよ別に。だって稼いでる人他にいっぱいいるから、別に税務調査来ても僕はちゃんとやってたから、ちゃんとやってたから別にただ面倒くさかったっていうだけだけど。張り付かれるんですか？いや、僕の時は全然でしたね。本当に時間にして何時間とか？
いや何時間もないですよ。1日最初っていうか、その税務官っていうんですかね、みたいな人が税理士の事務所来て、僕と税理士と税務官で話して、僕がいたのは正味 2時間とかそんぐらいです。2時間もいなかったかあ、そんなもんですよ。結構税理士さんが対応な。そうしてくれたみたいな。で全部書類見てくれてで、あと何かあったらまた連絡しますよ。そこでパッて解散しちゃったから、税務官の人ももう正味1日で終わったんです。でそっからあとこれは何ですかとか細かいところは聞かれたけど、別にあとは何も特に。もう何日もやられるのかなって。そこまででかい規模じゃないしね。調べた時になんかやばいことが見つかったらさらにそこからわーってなるけど、そっか、第一印象悪くないっていうか、パッと見た時に別に普通だから別に何もなく終わっちゃったけど。いや来るんすよ本当。来ないと思ってる人は本当来るから本当にびっくりしたもん。来ない人は本当来ないけど、ただ泳がせるって言うじゃないですか。ああ、一番でかく取れるタイミングを待たれるっていうね。って言うからさ、本当なんかその辺はちゃんとやっといた方がいいですよ。やっといた方がいいですね。だって本当忘れた頃にやってくんじゃん。僕なんてまださ、今現役バリバリでやってる時に来たからまだあれだけど、今セドリとかやってる人とかで、もしかしたら辞めちゃう人もいるじゃん。はいはいはい。結構規模でっかくやってたけど辞めちゃった人とかがさ、もう忘れた頃に4年後ぐらいでさ4年前の物販のあれがとか言われてもさ、ってなるじゃん。ちゃんとね、残してないと。残して、それもちゃんとやっとかなきゃダメだしさ。まあね、ちゃんとやった方がいいっすよ、ほんと。お金は。いやー、やった方がいいですね。隠しようがないもん。無理だから。お金の動き、お金の動き全部終えますからね。ありますよ、僕だって全部口座指摘されましたもん。使ってない、もう昔使ってたジャパンネットの口座とかもう使ってないゆうちゃんの口座とかも全部引っ張ってこられて。ああ、全然今使ってない。全く使ってないし、ログインパスワードすら覚えてないぐらいのレベルのものとか引っ張ってこられてほんとちょっと副業時代にやってたあれだから5万円とかがちょっとヤフーの簡単決済でジャパンネットから引き落としみたいになってたのが、このお金なんですかとかへー、もう言われるから、全部見られるんですよ。ペイパルもそうだし。はいはいはい。ペイパルの保留って何なんですか？俺食らったことないんですけど。ペイパルの保留は保留金です。ペイパル結構でかい金額を決済しちゃうとペイパルの方で一旦ロックかかって100万200万とか もっとでかい金額なんですか？そんな、いきなり上がるといきなり100に200万ぐらいですかね、ドカッと上がると。25%、売上の 25% を3ヶ月間とか4ヶ月間とか。きついっすよね。売り上げだけ上がってんのにそう物がないと人によっては 50% ぐらいやられたとかって人もいるけど、きついな。僕はもう今それなくなりましたね。もう不自然なお金っていうふうにはもうなってない、切り出されてないね。もう長いことやってるからもうそろそろ保留金なくしてって言ったらいいよって言ってくれるからなくなりました。カロさんポイントのなんかさスクール入ってみてよ。